さあ、ちびくろ。おっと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 。さあ、おいでおいで。ほら、ヘビくん来たよ、ヘビくん。お、捕まえちゃった。ほい、ほいほい。ここにいるよ、ここにいるよ。さあ、ここにいるよ、ここにいるよ。はい。どこだ、どこだ。上の方だよ。お、捕まえる力が、能力が高くなってきた。捕まえられるかな。さあ、頑張って。お、キャッチした。ひょん。頑張って、ちびくろ。お、捕まえた。こう行ってみようか。ぐるぐる回るよ。ぐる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 。うん。さあ頑張って。さあ頑張って。これは難しいね。これは難しいね、ちびくろ。あ、取った。取ったよ、ちびくろ。取れたよ。下にいるよ、ほら。ほら。動かないとね、面白くないんだよね。止まっちゃうとね。さあ頑張って。お、伸びるね、これ。伸びるね。よし、いつものジャンプ。どこかな。頑張れ、ちびくろ。ジャンプ。ジャンプ。おお。取った取った。取れたよ、ちびくろ。取れると動かないからね。なんか味気ないね。うん。そう、狩りの練習してみるといいよ。狩りの練習。さっきの面白かった？さっきのまたやろうか。やりがいがあるでしょう。そうそうそう。さあ、ジャブを繰り出して。ちびくろの頭に、ぴょん。取ったね。取ったけど味気ないね。なんか、取った感じがしないよね。紐だと。ジャンプしたそうな。